私と俺のお前とあんたの夢を見よう。二人きりで絡めた指の厚さ、重ねた唇の甘さ、胸に抱いて、はあ、ありふれた愛の言葉なんかいらない。ケレスに戻れ。体で借りを返そうというのか。なるほど、雑種らしいやり方で。やるのかやらねえのか、どっちなんだ。それほど言うのなら支払ってもらおう。いつまでこんなとこに閉じ込めておくつもりなんだよ。私が起きるまで、ちゃんとブロンディのペットらしくしつけてからパーティーに出してやる。たかがペットに、スラムクスに振り回されているのが許せんと言っているのか。リキン、今更お前と議論するよ。忘れるな。ペットリングがお前の肉を噛んでいる限り、お前はどこに行っても私の手になる。真に私のものになる。その時は。はっきり言ったらどうだ、いやそうだ。お前は戦う覚悟はこの棚蔵すべてを敵に回してなど、息を連れ戻す。もしもし、息を愛している。イアスもペットも、もう二度とここへは来るな。イアス、間違っても自分からアキレスを抱え込むようなバカな真似はするなよ。リキ、お前は考えたことがあるか。お前がここでこうしていられる幸運を、その裏でイアソンがどれほどのリスクを払っているのかな。そう、忘れるな。お前は私のペットだ、リキ。ここでペットリンがお前の肉を噛んでいるかも。お前は私のものだ。誰が何と言おうと、お前が誰を思っていようとも。リキを返してもらう。